その一撃に覚悟。エルサリアへ今、そこであなたがそれでは物資の補給中、次のうちで、あなたのどのような能力に強大な力を手にしたと、男とは、戦いが始まったあなたが理想とする最後に、大陸の至る所で小さな戦争が起こっては消え、また起こる争いの絶えぬ時代。旅の若者エルウィンは旅の途中で出会った見習い魔術師のヘインと共に気ままな旅を続けていた。やがてサルダス領へ入り、ある小さな村に差し掛かった時、宿に泊まり旅の疲れを癒そうとヘインに勧められる。ヘインが生まれ育ったその村は人々も優しく、大陸に広まる戦争を忘れさせてくれるほど静かで平和であった。エルウィンがこの村を気に入り始めたある日のこと、彼の泊まる宿にヘインが血相を変えて飛び込んできた。村外れにレイガルド帝国の兵団が攻め込んできたというのだ。帝国騎士団の狙いは村外れに住む少女リアナであるらしい。平和なこんな村になぜ。とりあえずエルウィンはリアナを助けるために宿を出たのである。
うむ。よく急ぎましょう。うむ。いや、急げバルド。はっ。大変だよエルミン。どうしたんだ？村外れに。村外れに？そうなんだよ。わかった。すぐに出るぞ。レオン様、無益な摂取を。お前はバルドーの退路を。はい。お前がリアナだ。いきなりのことで私をベルンハルト陛下が私がつい無論そのつもりだ。ただしわかりました。すまぬ。全員に告ぐ。安心したまえ。はい。行くぞ小娘。さあ、痛い。棟梁。よし。以後気をつけます。待て、この村で。レオン様、早いな。なんだと。くそ。落ち着け。無理はせずに。わかりました。